あ、こ、ちょっと気づいてるじゃん、こっち。だよね、だよね。どうもー、鳥の爪団倉庫です。今回もダーク続きの方やっていこうと思います。前回は雨降るガソリンスタンドのステージをクリアしてきました。その前にあれか、地下鉄みたいなとこだな。そこをクリアして、また悪夢がループしたよーっていうところで終わりました。続きの第4章かな、やっていきましょう。また寝るところからスタートだな。これでも悪夢の中でさらに悪夢を見てるからね、だんだんその、なんて言うんだろうな、やばくなってくんじゃないかなって予感がしてるんですよね。いきなり謎解きだ。ここは？んー、まあなんかいじれるところが一つ。ああ、すごい簡単。今回のはこういうので行くよってことかな？そういうことだよね、多分ね。はいはいはい。いや、なんか雰囲気いいとこだな。今回はコンサートホールかな？なんかそういうクラシックなり、そういうものを演奏するようなとこかな。ああ、これは動力が通ってないんだ。うん。そのためにはまずレバーが。お、前にやると、あ、なるほどね。基本的にこのゲーム横スクロールでしか動けないけども、前列に行けるようになるんだ。なるほど。じゃあこれをさらに前にはできない。戻す。ああ、なるほど、なるほど。これ弾けるんじゃないか？弾けなかった。あ、でも、重力を変更させて進むことはできる。ただ、ここは電源が入ってないから進めないと。最終的に行くべき場所は今のところなのかな？うんうん。いや、面白いな、これまた謎解きがな。これでも一回手前じゃないか。なんか電源入ってるよね、これね。あ、ここのところをまずスイッチ入れてあげて。いやでもなんかこういうコンサートホールみたいのを見るとやっぱ火や贅来思い出すんだよな。あの狂気の劇場。あれマジで怖かったよな。これで一回手前に戻って、で、このパネルを今度はこっち側に変える。そうすると、ここが入れるようになるか？あ、入れるようになってる。よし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 。あ、面白い。うわ、なんだこれ。これ考えんのも大変でしょ、パズル。奥まで行くとボタンがある。ただな、なるほど、電源が通ってないから、じゃあそれを、こっちまで持ってこなくちゃいけないわけだよね。まずはこうして。あ、なんだ、これはなんだ？これレバーか。これは？あ、なんだ、ちゃーちゃー。光が移動するね。あ、この光によってあれかな、なんか敵を撒いたりする可能性あるのかな、出てくるのかな。え、怖いね、なんか。これをポン。はいはいはい。あー、でも、あ、電球を取るんだ。分かってなかったけどいけたっていうね。このゲームちょいちょいあるよな。最終的な目的よく分かってなくてもなんとかなっちゃう時あるっていうね。これで一回戻して、で、こっち側を、はい、入れるようになってんだね。いけるようになった。あ、鏡の間だ。ここなの不気味だね。なんか見えちゃいそう。電球？電球ではない。なんだろう、割るのかな、後で。え、暗っ。これ大丈夫なの？あ、なるほど。そのために電球が必要だった。おい、ちょっと待って。おいおいおい、死ぬ死ぬて、死ぬて、死んだ。やばっ。あ、ここだ。ここまだ行ってないとこだ。ヘビがいる。これはアイテムでした。アイテムのヘビ手に入れた。一箇所ちょっと見てなかったところがあったんだな。で、これで戻って、え、じゃあヘビがいればあいつらに襲われなくて済むのかな。その可能性はあるよね。これでここ入ってるから大丈夫、入れるよね。ヘビここで使うってことはないよね。なるほど。じゃあやっぱこの状態でちょっと行ってみるか。ヘビ怖がってくれる可能性あるよな。ダメじゃない。ちゃんとダメじゃない。あー、
ー待って待って、あったあった、ここのレバー手前に引いたらさらにこっち側ありました、手前側が。じゃあこっちのエリアにまず電力だ。はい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 、あ、ようやく、あ、破体験だわ、マジで気持ちいい。いや、わかんないことがね続いてた後にこう溶けた時の気持ちよさよ。はい、ボタンを押すと、あ、なんか危なさそうだな、大丈夫か。ああ、変わるんだ。なるほど。ここは？はいはいはい。まあ、とりあえず奥行くしかないよ。はいはいはい。これで、奥行きたいけど、そこには行けないのかな？ああ、まず、ここの、電線みたいのが切れちゃってるから、これをまず蛇で繋ぐんだ。それは何よ。オッケーオッケー。あ、で、奥行けるようになったな。あ、で、同じ仮面を持ってれば、仲間ですよー、言うて。大丈夫なんだ、多分襲われないんだ。そういうことだな。オッケーオッケーオッケー。謎解けたぞ、一気に。よし。これ持って間に合いけるね。奥行って。で、ここのパネルいじって戻して。仮面をこの鏡の前でつけるんじゃない？はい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 。そういうことだ。はい、これで大丈夫だ。よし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 。で、ここの電球をつけて、順序が違かったんだね。あ、じゃあ、あ、仲間でしたわ、言うて。襲われないわけだ。はいはいはい。大丈夫かな？すごい見られてるけど。怖っ！ていうかでも、人ですらないんだよな、こいつら。なんなの？人形だよね、だって。顔だけとかじゃん。なのに動いてる。怖っ。で、戻って、で、ようやくそこで、レバーが引けるようになったと。はい。これは？何が起きるんだ？おー。あ、劇場の下に行けるようになったのかな？はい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 。あ、来たー！悪夢終わりだ、ここで。一段落と。あれなんだね、左、右、左、右の順番で元の部屋に戻ってくるんだな。じゃあもうちょっとやっていきましょう。いや、面白いね、やっぱこのゲーム。これ変化起きてないよね、特にね。もう変化起きてないな。さあ、新たなステージへ。でも、一ステージにこう、一ホラーあるというか、なんかその要素みたいのがね、変わってくるのもいいよね。全く別のステージっていうのが面白い。でもなんか雰囲気はね、なんか統一されてていいよね。統一感ある。うん。登っていって、今度は時計がなんかぐるぐるしてるね。あ、渡れるんだ。あ、これぐらいの段差は渡れますよってことだね。これは金庫だ。電気テープ。あー、なんかどっか絶縁すんのかな。おっ、なんだなんだなんだ、なんかやばそう。あ、下のベルトコンベヤーみたいのが回り出した。そんな感じじゃない。このレバーは、あー、奥に引けるタイプ。あー、さっきのギミックだね。て、あー、手前側に、よし、来れるんだな。あー、出た、あのモノみたいなやつ。あ、これ電車なんだ。車両移動しててんだね。2両目から3両目と。いや、モノいたよな。前回からちょっとモノに似てるなとは思ってたけど。あ、これもレバーがある。とりあえず一回奥行ってみようか。これは、あー、なんかモノが必要。ここもなんか開けるためのモノが必要。これ渡れんの？あ、意外と渡れる。4両目先行ってみようか。レバー引く前にね。ここは？うわ、すごいね、なんか。ハンドル回せる？あ、回せる。あ、ここにもアイテムを持ってこなくちゃいけない。なんか石炭とか必要になりそうだよな。あ、まだ奥行けるね。おうおう、5両目行ってみようか。ここも歯車か。必要なものだらけだな。あー、で、ここの車両を開けたいわけだよな、最終的にな、きっとな。なるほど。となると、じゃあ一回まず戻ってレバー引くとこだな。ここのレバーを、引いて、よし。これでも車両も4面あるってことだから、意外とさ、ステージとしては小さいように見えるけど、あるんだよね、きっと。ああ、こっからだと取れるんだ。これ何？
八角形のパネルだって。パネルか、どこで使うんだろうな。とりあえずこれでまた戻る。いや待てよ、戻るという考え、あい、やっぱそういうことだ。天井をね、これで動けるようになると。これは鍵だ。おお、なるほど。こっち側はここなんもない。はいはいはい。レバーがでもこの辺ないからな。まああとはここで八角形のパネルだよな。はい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 。じゃあこれで、電気テープを使って止めて、よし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 。これなんかパネル回転させたいよな。これで回転するのかな。あー、はいはいはい、 OK。 まあ多分大体こういうのって4つとも全部つなげるわけだな。OKOK。 いけたいけた。でポンと、よしよしよし。意外とサクサクいけるぞ。でここはおもちゃのピアノ。なるほど。これはでも全然使うところの想像がつかないね。まだ先のエリアで使うのかもしれない。で、鍵もまだ残ってんだよな。あ、で、またレバーがあって。これは？あー、でもやっぱなんか物が必要なんだな。だからボタンも押すことができないわけだよね。あ、でもこっち側行けんじゃない？あ、ここはなんか壊せそうな感じだな。まあ、とりあえず4面を順番に今見てってる感じね。これで、あ、渡れた渡れた。反対側行けたな。ひとまず渡ろう。あー、ここは荷物が置かれてるとこだな。あれ？隠れる？なんかいるの？これ何？風が強すぎるみたいな。あ、あ、いるんだ！あー、出た！ジャガンうずきゾンビ。今宵もいました。あー、でもあの子についてった方が良さそうだね。どこか隠れるとこある。で、なんかアイテム使えそうな場所があるね。ここは何使うか。おー、なるほど、すごいね能力が。そりゃジャガンも気づかないわ、こんな動き。ナルト走りみたいなのされたらな。足元にチャクラなんだよな。急に身体能力の高さを発揮していく。で、石炭ゲット。あー、やばいやばいやばい。やばいかなーと思ったけど、やばかった。やっぱ、あ、でも石炭ゲットだね。はい、じゃあここ戻る。はい、過ぎてもらって、はい、オッケー。じゃあな、よし、このステージのクリーチャーはあいつかな。じゃあね、よし、石炭の辺のエリアまで戻ってきたぞ。ここで使うわけだよな。で、そうするとどうなるんだろう。ん？あ、でも火が必要なんだな。なんか燃やすものがないと使えないってことだ。となると、どっかおもちゃのピアノをまだなんか使うとか。あ、ここの鍵開けてないね。これなんだ。ポン、コルク抜き、コルク抜き。あ、ここあれかな、おもちゃのピアノかな。あー、置いたわ。でかっ、おもちゃじゃない。夢の中だから何でもあり。でもこれピアノ置いたことで何が起きるんだろう。弾けるわけでもないでもね。とりあえずじゃあレバーか。あー、なるほど、落下するわけだね。で、新たなエリアに行けるようになった。キノコ生えてる。うわ、急に洞窟。電車の中だと思ったら急に洞窟。いや、こういうのがいいよね。ほんと夢の世界って感じ。ジャガンうずきいる。しかも車椅子タイプ。ダイナマイトあるぞ、あれ。でもあれ、取れないよな。ちょっと一応近寄るよ。あ、怖っ。あ、こ、ちょっと気づいてるじゃん、こっち。だ、あ、だよね、だよね。それそうだよね、襲ってくるよね。あいつを止める手段がなんかあるはずなんだよな。どうしたらいいんだろうね。え、どうやったらダイナマイトくれる、あなた。ダイナマイトの番人なの、そこ。ずっと何年もいて、それで腰悪くしちゃったのかな。あ、これあれだ、ボタンじゃなくてコルク抜き使うんだ。ああ、ようやくだ。はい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 。
で、これを、よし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 。で、手前かな？で、今度これだ。はい、持った。死ぬって、死ぬってこれ。で、どっちだ、どっちだ、どっち行ったんだ、どっち行ったんだ。あー、ダメだ、そっち側だったんだ。あー、なるほど。さあ、これ今4箇所目の場所なんですけども、次のところが結構難易度高めで、スピード勝負な感じになりますね。ここで入ったの見届けたら、これ手前で移動して手前で、こっち側渡って持つ。これで大丈夫なはず。来るよね。来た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 。はい、渡った。うぅ、最後の一発。どうなの？壊れる？あれ？壊さないといけないってことか。ああ。これやっぱこいつだよな。もうあと謎解きできるとこって言ったらこいつしかいないんだよな。なんかギリギリ多分行ける距離があるんだよな。反応してるでしょ。ちょっと待ってみよう。いやでもそうだね、収まるね。いや収まるんだわ。あ、わずかに心臓のドックンドックンみたいな音してるな。うん、やっぱこいつ音に反応してますね。めちゃめちゃ敏感だわ。で、こんだけこう、やばいやばいやばいってなったら、ちゃんと一回待たないといけないんだ。結構な時間待つね。うん。はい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 。怖っ。取った後もじゃあ落ち着いていった方がいいだろうな。うわ、怖っ。これいけんの本当に。でもここしかないんだよな、もうあと。そうだよね。怖っ。本当にちょっとずつしか動いてない。あ、でも1回の判定は割と緩いのかな。あ、そんな感じだな。取るよ。取った。止まる。やば、落ち着いてもらって。はい、じゃあねー。よっしゃー。いやー、よかった。あー、取れた、ようやくだ。これでダイナマイトでぶちかましてやろうぜ。そしたらコルク抜きの謎のところも、うん、いけるようになるわ。いやでもやっぱ人間なんか分からなかったものが分かるようになった時って楽しいね。こうしてな、オッケー、やったー。これでダイナマイト爆破するでしょう。この近距離で爆破して大丈夫なのかっていう問題はありますけども。なんせ夢の中だから。うん、あ、でも本当に離れた方がいいかもしれないな。いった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 。いや結構な爆破だもんね。そうだよね。なんか危ない気はしたもんね。あー、でもこっち側からだといけないから、一回こっち側に戻ってきてあげて、これでいけるようになったんじゃないか。はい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 。これまた別の車両だ。え、まだ謎解きあるんだ。じゃあこれは、あー、なるほど。なんだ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 、画面がなんか、おいおいおい、来てるじゃん来てるじゃん。ちょっと待ってちょっと待って、そんな怖い演出ある。ちょっと待って、次がわかんないよ。ちょっと待って、ぐるぐる回転すんだって。おい、ちょっと待って。おいおいおい、ちょっと待って待って、わかんないって。次、ちょっと待って、開けて開けてよ、開けてよ開けてよ、ちょっと待ってよ。死んだ死んだ、これは死にました。ああ、ああ、ちょっと無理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 。最高のエースだな。やーば、おもろ、何このゲーム、最高だな。ちょっともう先に覚えとくぐらいじゃないとこれ無理なんじゃないの。
真ん中まで行きゃいいわけでしょ。レッツゴー。奥まで行って、あー分かんないな。あ、行くよ。上上、よし、結構いったと思う、結構いったと思う。音の感覚だと結構いったと思う。違う違う違う、一番左の方まで回して、ちょっと待、まだ、まだ大丈夫、まだ大丈夫、まだ大丈夫、まだ助かる。そこだ、よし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 。もう音のカチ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 っていうのすっごい耳すましたわ。怖い、今の最高だな。あー、やった、ライターゲットした。あの車椅子のやつがゆっくり近寄ってくるのマジで怖えな。よし、戻るぞ。うわー、このなんか普段は横のスクロールでさ、このゲーム横スクロールで進んでいくけど、ああいう場面だけなんかこう立体になる感じ、すごいいいよね。さて、ようやくここに、ライターで火をつけることができるようになったと。これは何なんだ、ボタンだね。押してみようか。下の階に行くかな。安全な場所であれよ。エレベーター大体怖いんだから、こういうの落ちたりするんだから。大丈夫、あの洞窟に繋がってんのかな。ここはどこなんだ。あ、いや、よかったよかった、クリアだー、やったー。あ、ちょっと今回難しかったなー。はい、ということで無事にバスルームに戻ってきたので、今日のところは一旦ここで区切って、続きはまた次回やっていこうかなと思います。いや、なんかどんどんダーク怖さも増してきてるよね。今後のダークの更新気になる方はぜひチャンネル登録して鳥の爪団に入団してみてくださいね。グッドボタンの方もよろしくお願いします。ということで今回はこの辺で、また別の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。